お庭でキャンプにようこそ。このチャンネルはキャンプ初心者の私が自宅の庭でキャンプっぽいことをしていくチャンネルになります。また気になる方はチャンネル登録をよろしくお願いいたします。今日の動画は先日 2x4 ストーブを使って焚き火をしていたんですが、その時の動画がめっちゃかっこよかったんですね。なのでそのかっこよかった瞬間っていうのをこう切り取ってで繋いでいったものを皆さんにお見せしようかなというふうに思っています。なんかこう火をつける時に煙がこうもくもくと出るんですけど、その煙に火がつく瞬間とか、あと音とか、2x4 台が外れる音とかがね、むちゃくちゃかっこよかったりするので、そこをぜひ見ていただきたいなというふうに思っています。で今回撮影した機材が、ルミックスの S5 を使ってシグマの、35mmF1.2 っていうレンズで撮影してます。で F1.2 の開放で撮影してるんですけど、むちゃくちゃ明るいレンズなので、その暗い時に撮影しても比較的ね明るく綺麗に映るかなと思って撮影したら、本当にこれが見事にはまって、焚き火のね炎の色とか、炎の形とか、あと背景のボケ具合とかがすごい気持ちよかったんですね。なのでそこを切り取りながらね一本の動画にしてみたいなというふうに思っています。で私カメラも結構好きで、いろんなレンズとかも試しながらね撮影していってますので、またその辺の詳細もところどころにね挟みながらやっていけたらいいかなというふうに思っています。それではご覧ください。
かがでしたか？今日も最後まで動画をご視聴いただきましてありがとうございます。また焚き火のね炎っていうのは本当に魅力的な見え方とか、動きとか音をすると思うので、今後もねこの炎のね動画っていうのをどんどん上げていけたらいいかなというふうに思っています。はい、それではまた皆さんにお会いできることを楽しみにしています。それではバイバーイ。